白岩会計事務所の白岩です。駿河区池田で会計事務所の代表を務めております。今回は駿河区でですね、企業独立したいなという方へのメッセージですけども、ぜひ今会社勤めの方は副業としてそのお仕事を始めていただきたいと思います。副業としてですね、なぜかと申しますと、いきなりそのお仕事で企業独立しようとするとなかなか生活が厳しくなると思います。いきなり収入、売上がですね、パンって上がる人はいいんですけども、そのような方はほぼ無理ないですね。まあ、ビジネスにもよりますが、なかなか最初はお客様がつかないと思っていただいた方がいいと思います。お客様がつかないと当然売上、収入にもなってきませんので、生活に困ってしまうということになります。そういうのはかなりのリスクですので、貯金がたくさんある方、何千万ってある方はいいかもしれないんですが、一般の方はそこまでないと思いますので、ぜひ無収入とか収入がぐっと少なくなる状態を避けていただきたいと思います。で、収入がぐっと少なくなる状態を避けるために、何をするかというと、まずは本業、お勤めの方であればお勤めをしつつ、その副業として、本当に企業独立したいんだよということをしていただくのがいいのかなと思います。で、本業部分はですね、会社勤めだと思いますので、だいたい基本週5日働いて、年収400万としましょうか。年収400万稼げるんじゃないかなと思います。で、一方副業部分では、まあ週2日ですね。1日か2日。で、その収入が、150万とか200万ぐらい、本業の半分ぐらいをめどに稼げるようになっていただいて、そうなったら企業独立してもうまくいくと、じゃないかなと思っています。なぜかと申しますと、まあ、本業、会社部分は、週5日間働いて400万だとしますよね。で、一方、副業の部分は週2日働いて年収で200万だとすると、まあ、1日単価っていうんですかね、単価はもう当然副業の方が高いというのが分かるわけです。で、単価が高い副業の部分を、これまで週2日だったのを週7日にすれば、収入が3倍ぐらい、3、4倍に増えるのは、まあ、単純計算ですけども分かるかなと思います。そうすると、もともとお客様がついて売上が上がっていて、多分その何百万も副業で稼げるようになるとですね、いろんなお客様が売って売ってとか、私にもサービスを提供してみたいなお話になってると思います。リピーターもついてるし、口コミも広がってると思います。その状態で独立したらバーンって満を持して企業独立しましたみたいな形になりますのでね、成功しやすい、少なくとも失敗しにくいんじゃないかなと思います。そのような、失敗のリスクを避けるというのも一つ起業家の、考え方としては必要だと思いますので、いやすぐ企業独立したいんですという方もいらっしゃると思いますけども、リスクを避けるため、リスクを避けるというのも、事業上の重要な戦略ですので、ね、そのようにお考えいただくのもいいかなと思います。なお、副業は就業規則で禁じているという会社もあると思いますけども、そういうのはうまく立ち回っていただいて、理解、会社の理解を得ながらやっていただくのがいいんじゃないかなと思います。そういう理解も得られないで、企業独立するというのも、スキルがないと、交渉術がないのかなと思いますので、交渉術がないと企業独立した後も困りますのでね、困らないためにも会社にいる間にそういうスキルを磨いていただくというのもありだと思います。